あ、来た時ボックスと上の荷物だけだったんですけど、あれで詰めたんですか？あれで、あとシートの下とはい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 。リュックを背負って、いや自分今日はまあ車で来たんですけど、はい、バンディットの1250乗ってるんですけど、1250、めっちゃでかいですね。荷物がどんどん増えて、そうなんですか。やっぱりバッグにボックスつけて、さらに後ろのボックスつけてで布のやつ、こう広がるやつですか。広がるやつですよ。タナックスのやつなんですけ結構ど、 YouTube でも紹介しましたね。いやあれもどんどん拡張してあれするんですけど、荷物だけがどんどん増えていくんでいやどうやって積んできたんかな思ってちょっと気になったんですけど、これがあれだけ、はいはいはい、ボックスとまあこれだけしかない。いらんもんが多いんかななんかどんどん増えちゃいますね。ああ、もういい加減あれだったらそろそろ車だけにしよっかなとか思って、やっぱり人の見よったら薪ストーブとかいいですね。あんないいなとか思って、最高ですね。いやさすがにバイクじゃちょっと無理だなと思うのではい、ありがとうございます。ありがとうございました。